ほらバレンタイムだから遊びに行こうと思ってたんだけど配信していなかったね。配信したら遊びに行きたいと思って探してたらいなかったでも遊びに寄ってくれてありがとう。今日はね、ケンが時のね、なんかね、なんか超ハッピーだね。さすが座敷わらし、おとまる。今日はね、新しいね、イベントが始まったの。新しいイベントでね、今ね、チョコレート?チョコレートの集まるやつ?出陣のところで、あの右側にあるんだけど、手配書でもらえるのがリボンなのね。で、人種の地でもらえるのが花色の紙袋、あ、リボンじゃないか、これは縁結び飾りの紐だって。で、メインストーリーのところをクリアしていくと、異国の実、チョコレートだねこれがもらえるそうです。でね、これね、ゲットしていくとね、どうなるかというとね、商店のところをクリックして、イベントのところをクリックして、今イベントやってるのは2つあって、1つはキノハズニのやつと、もう1個ショクラっていう、まあ、ショコラをショクラまあいいや。これでさっきの言ってた、なんだっけ、縁結びが、あ、縁飾りか、血縁飾りが、手配書か。で、花色の紙袋が、人種の地。で、異国の実が、メインストーリーだったっけ?こんな感じだな。で、今私がちょっと遊んだやつが、ゲットしてたやつがこんな感じでドロップがあります。これでね、結構ね、リボンっていうか、まあごめんね、また血縁飾りの紐、これね、もうリボンでいいよね。これリボンはさ、20個集めればさ、1万トーカーに変えられるんさ。これは割とお得だよね。でも異国の実あと3個足りないから、ちょっと行きたいと思います。出陣のところで異国の実が、これか、メインストーリー、メインストーリー、戦ってる、すまなく、一等祭、青波先生、立花、よろしくね。私も一緒に戦います。キリがないな。許しがたいね、許しがたいね、うきゃーって感じ。おい、ハンジロー、お前の力になってやるよ。お、サハンジロー、今出てきたんだ。日話と月話は出てないな、本人にはいない。おお。ごめんね。馬車さんね、まだ23歳なんだよ。この人は28。サハンジローはね、28かな。ハンジローさん、ここを狙い。いや、馬車さんでしょ、馬車でしょ。馬車は最初からいたから。はーい。うわぁ、ぐわぁ。ふふ。上々じゃな。一等祭って強いのかな?なんかね、ネット評価見るとそこそこ強いらしいんだけど、私あんまり頼ってなかった。じゃあこれ行く。葵ちゃんたちだね。オッケー。私が指揮を取る。おさあ、行くよ。なんかね、
なんだっけ、木の葉の銭のやつで、結構、なんだっけ、道場の訓練点をいっぱいゲットしたから、新しくゲットした、なんだっけ、乱説を一生懸命レベルアップしたんさ。だ今ね、そこそこもうね、乱説ね、40までいった。今が後期。一番いいのはまずね、この縄で縛り付けてからね、まずね、葵ちゃんの縄で縛り付けてから、で攻撃を仕掛ける。危なげなく勝てたね。身動きを封じてからって感じ。おお、これで20個チョコレートゲットした。さっき7個だから、17個だから24個今ある。あとは、陳酒の血も行こうかな。ちょっと陳酒の血も行くね。陳酒の血もね、あとね、19回のうち、あと10?今17回まで行ったから、あと2回か。あと2回回れば、これがゲットできる。でね、朝ね、発覚したのね。なんかね、何を発覚したかっていうとね、ここの探索のおにぎり6個の左側に自動1っていうのがあって、何これ?基地行徒っていうのかな?まあ要は明かりみたいなやつなんだけど、提灯みたいなやつなんだけど、これをね、クリックすると自動的に回ってくれるんだよ。ちょっとやるね。自動のところ1個タップ。今私228個あるから、自動巡回中321、何にもタッチしてないんだ今。でね、右上のところも手動から自動に切り替え、ずっといつも教えてるから、だから普通にほったらかして戦ってくれる。超楽だよね。なんかこうやって放置していれば、テレビ見ながらでも強くなっちゃうんじゃないかと思う。なんか勝手に戦ってくれることが結構嬉しいよね。ほっ、いざ参る。ほんと何もね、今ね全然顔面タッチしてない。さっき228個。あ、1マスで1個の提灯を減らすらしい。だから、マスによって、10マスあれば、提灯を10個消耗するのか。なるほど。準備完了だ。行くぞ。そう、今ね、自動のやつをね、そう、自動のやつをやってます。本当に何もタッチ、画面何もタッチしてない。ほら、これで紐、葵ちゃんのその紐のやつで縛り付けて身動きをさせないようにして、それで他の攻撃班の人を攻撃させるっていう。それが一番いいよね。これも全然、今全然何もタッチしてない。勝手に動いてます。いや、楽だな、そりゃ。覚悟はできた。あとは倒す。すごいよね、なんか。準備完了だ。行くぞ。戦いは極力避けたいが、私の教え子には。これはね、なんか頭かなんかさ、つけとこうかな。でか頭。油断してると痛い目を見るよ。ハンマーを持ってる。よし、身動きをさせない。頑張って攻撃しろ。おー、イエーイ、勝った。まだまだ。ちなみに時和くんは19歳だよ。時和くん、ん18が19かな。でね、なんかね、七太夫さんがいるじゃん。七太夫さんの方が若いんだよ。七太夫さんは、17歳だったかな。2歳年下なんだよ、時和くんより。
で、青波先生は26歳なんだって。でね、なんかね、天海は年齢不詳みたいな、年齢不明みたいな、あれと一緒だね、乱説と一緒。なんとか勝つことができたな。で、立花同棲だっけ、道夫か、わかんないけど、道夫だっけ。なんか道夫は15歳、あの緑の髪の毛の人、矢を言ってる人、あの子は15歳。行くよ、うん。で、時に巻き込まれたここの主人公と、あと大吉と萌香ちゃんは17。心構えはできたわ、うん。私の教え子には指一本触れさせない。油断してると痛い目を見る。うお、頑張れ、ファイト。よっしゃ、行った行った。勝った。だがまだまだ強くなれる。よし、行け。自動巡回。今まさに自動巡回させているのだ。さあ行くよ、カンタタ。行くよ、カンタタ。カンタタはね、葵ちゃんについてってるね、忍びなんだよ。たまにね、なんかお散歩とかも行くんだよ。本陣に存在するらしいんだけど、もう本当にたまーにしか出てこない。でもね、出てきてもね、なんかね、姿現れない。ただなんかね、水の中に潜っててね、てんてんてんみたいなのが出てるだけ。おー、倒したかな？で、消すときはどうするかっていうと、ここほら自動のところをもう一回タップすると、あの色が回復するのね。自動になってるときは色白になるんだけど、もう一回タップするともう勝手に止まるのね。すごいこれね、便利な機能。そう、超便利な機能なんだよ。で、あともう一個行くね。ん？なんか、右上。ん？ちょっと待って、本陣もなんかあるな。見聞か。ちょっと見聞取りに行ってくるね。あと、素材？素材もちょっと今ね、当番行かせてるから、当番、道場のとこ行けばいいかな。稽古するの？いいよ。ん？これ桜餅に使う葉っぱはね、結構大事だよね。あと、お台所かな。ん？お台所いない？お台所ない。この木の実、あと、意外と美味しい。イカがいた。綺麗だね。ありがとう。君に似合いそうだ。葵ちゃんが寝てる。ねえ、見て見て。可愛くない？ボンジュー、子猫たち。超可愛いよね。もうまさしくハートって感じ。なんか猫たちを食いそうで怖いね。サボンちゃん。サボンちゃんがなんか猫たちを狙っていそう。葵ちゃんが寝てる。今日のメインディッシュは七面鳥、前菜はタラと小魚の干し物だよ。何？子猫ちゃんたちにフランソワさんが前菜出してるよ。超常風情のこの私が前でうろちょろ飛んで私を舐めてるにゃん。だってやっぱサボンちゃんさ、この猫たちは狙ってないよね。寝てました？ごめんね。いけない、寝ちゃってた。いいのいいの、寝ちゃってて。この時間帯はね、寝る時間なんですよ。ちょっと一回この子を出さないと。ゆっくり湯船に浸かろうか。
さっぱりした。はい。もう最高。綺麗な髪の毛だね。とか髪の毛長いね。しかも君角はあるね。髪の毛のところに角が出てるよ。いいよね。あ、卵節を入れる。お風呂に入るけど、君も一緒にどう？考えとく。あかねちゃんは入れる。今ね、キツナが29だから。汗だくで最低。風呂に入ってくるよ。タマと葵ちゃん。葵ちゃんはまだ90だから、タマ入れる。タマはね、当番に行かせるから、80満タンが必要なんさ。葵ちゃんは今90の5だから、まだまだ耐えられるストレス。こんな感じかな。もうないのか。あとは5点前。何してるの先生。なんか目をキラキラさせてる。今日はどんな料理を作ろうかな。ちょっと本陣内でブラブラ。天気がいいからこんなに仕事が溜まっていたとは。どんな仕事だい。わからん。君は何しにいるんだい。マルは何してるの。はい、また本陣に戻りますね。ちょっと待って、絆で何しておるかな。絆ないよ。葵ちゃんか。大勢でする食事もなかなか楽しいね。おお、葵ちゃんのサブスキル解放。葵が出陣する場合、全部隊の経験値が 5% アップ。これは、はい、解放。しかもダメージ 1% アップだったらしい。大勢でする食事もさすが葵ちゃん。次はね、葵ちゃんの可愛い服。この子たちね、この武者たちってね、服が変えられるんだよ。手品でも披露しよう。例えばね、葵ちゃんの場合は、ここでは一緒に暮らすのね。葵ちゃん、あやかしも鬼も人も、これじゃないか。ここでは一緒に暮らすのね。暮らす武者さんのところのここクリックでしょ。姫と呼ばせないようにしないと。スキルのところを見るね。スキルのところのスキル突破のところをクリックして、そうするとこの上の方にレベル今5個のうち1個も解放され、ありがとうございます。5個のうち0なのね。だけどこのレベルを5までアップすると、葵ちゃんに新しい服が着れるんだよ。まだ解放されてない服。あやかしも鬼も人もここでは一緒に暮らすのね。結構ね、青波先生の服は結構今こんな感じの服じゃん。それでスキルのところを見るとね、ほらこんなかっこいい服になるんだよ。なんかいい感じに青っぽい、なんかかぶせ物みたいのができるらしい。青波先生は今レベル5まで行ったか。あ、レベル3か。5のうちの3。もうちょっとだな。どうした？モカや大吉の様子を見に行くか。モカちゃんなんだ。モエカちゃんかと思った。モカちゃんか。モカちゃんだったらしい。この人15歳だって。食卓が賑やかなのはいいな。15歳だよね。そう。天界はね、わかんない。で、サハンジが28で、シャクシャインが20歳で、七太夫は若い、17。大人は何歳だったんっけな、忘れた。
タタマサはね47だったかな。綱を見かけるとつい逃げ腰になってしまうな。シオンちゃんはね、わかんない。パッショウさんはね、23？確か。国光が、21？そう。でも私、国光のキャラ持ってないの。で、出陣行くよ。手配書で、今度は、リボンをゲットします。今日はね、砲術免疫だから、私、強いキャラはみんな砲術なんさ。砲術ってね、だから難易度6だったら倒せるの。ちなみに、物理攻撃だったら普通に、今日普通に倒せれるのね。物理の場合は右上のやつの、赤いやつだったら OK の。ときわくんは、そうそう、右上にある赤のやつを選んで、出陣させないと、砲術が免疫だから、砲術が強くても、彼らには効かないさ。だから赤としていえば、タタマサとか大吉、もしくは一等祭とか、シャクシャインとか、シキミとか。でも私が強いのは、ほとんど、ほら、葵ちゃんも砲術でしょ？ツスラマルも砲術。青波先生も、そう、砲術。ランセスも砲術。バショも砲術。モイカじゃないんだ。モカちゃんも砲術。だからこの3人で戦いに行かせるしかないんだよね。みんな、私の指示通りに動いてくれ。うわぁ、クマちゃんが怖い。目目が赤くなってるわい。かなそう。僕に体調がつかない。銃撃隊いっぱい集まって。大吉の方が向いてるよね。美味しく料理してあげよう。熊料理か。いいかもしれない。僕が決めるんだよ。はい、君が決めてくださいにゃ。さて、ああもったいない。どう料理してあげようか。今が好機、一気に攻めるぞ。こんな感じかな。ブラボー、大勝利だ。リボンを10、リボンじゃないまあリボンと呼ぶね。それを10個ぐらいゲットしたか。今おにぎりあと19個だから、8と10。あ、でもね、1回更新する。更新することによってね、なんかね、あー手配書出てこなかった。なんか更新することによって枠が、太い赤い枠が、そういうのが出てくるのさ。それで戦えるに、あ、じゃなくて、それ戦うと、なんか、アイテムが、いつもと違うやつがもらえる。その、なんだっけ、武器を耐えられるやつのやつに、強くするやつに、のアイテムがゲットできる。準備は万端。あとは、向かうだけ。今が好機、一気に攻めるぞ。美味しく料理してあげよう僕の未来は僕が決めるんだよ。君が決めてくださいよ、ね、今が好機、一気に攻めるぞ。
なんかこのクマおっかないよね、なんか目がいっちゃってるし。戦う前からすでに勝利は決まっていたのだ。はい、また10個ゲット。これ、セーサードがない。じゃあちょっと任務のとこは見に行く。お、いっぱいヒットしてるじゃないか。これおにぎりね、後でゲットしに行ってもなんか別にこんな感じかな。乱節を連れ、メインまたは試練の戦場30回クリアしたから。あ、乱節のね、立ち絵の解放がされるんだよ。乱節のアニメ解放っていうのはどういうことかというと、一回戻って武士屋さんのところ行くじゃん。ここはとっても今見るとさ、乱節の服とか全然動いてないじゃん。なんか固まってるって感じ。左側の絵ね、右はちょっと動いてるけど、このチビス系の方は。左の方のこの絵柄が全然全く一切動いてないじゃん。で、ちなみにここも動いてないよね。この今のこの見えてる画面。で、絆？任務のとこか。任務のとこの絆の、これを受領すると、アニメ解放しますか？はい、使います。ほら、動きましたね。ゆらゆら動きました。さっきは、もう、2D みたいな感じで。今は 3D みたいな。で、こっちの武者さんも、ここはとっても賑やかだね。生き生きしてするようになった。動き始めた。服がゆらゆらって感じ。いい感じですね。で、右側のこれ、赤いランプが立ってる。お、5000点の訓練点をゲットしました。そうするとこれ、ね、で、ちなみに広長たぬき合戦あと12時間で終了します。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12。あ、じゃあ明日の朝、午前中の朝の4時までなんだ。もうこのタヌキの木の銭の葉が終わるって感じですね。じゃあ報酬をもらう。おお、ゲットした。次が65,000点か。でも無理だな。この65,000点にはいけなさそうですね。うん。もうそこまでの時間がないので。で、次が焦点。焦点のところの、今、9000? 9000に？あ、じゃあ。ああ、サバ節。ステコさんいらっしゃい。なんか伯爵か公爵系の方かな。まあゆっくりしてってくださいね。残りのこの9000の木のはぜに、9000をどれに変えた方がいいかな。これ交換してみようか。8000もするの？スキルトップに使う。レアリティ UR の武者をスキル突破。これにする。残り1000になっちゃった、一気に。1000になるとは。どうしようかな。記憶人形も欲しいけど、真偽の宝箱か、もしくはお酒。ちょっと一回武者さんのところ戻るね。
開花させるのに。大勢で生活するのって結構楽しいよね。お酒がいるのか。あ、でもほら金の印籠もなかなか手に入らないのかな。ちょっと待ってね。金の印籠は商店で買えられると思うんだよね。六文字像で。あ、人種の地を14に到達すればこれが解放されるんだって。なるほど。で、奥義は？神器もそうなんだ。神器とか、あとお酒？神器、お酒。これはだいたい、鎮守の地の14行けば解放される？神器のこの火のやつとか、あとお酒？190円か。これはいくらなの？1840円するんだね。だから金の印籠は高いんだ。そういうことだよね。あれ？銀の印籠は？銀の印籠がないじゃん。ここか。銀が380なのに金が1840もすんの？あ、高っ。で、イベントに戻って、1800ってことは金の印籠、木の葉で買った方がお得ってことかな。真偽のお酒、真偽のお酒は10個、1個100円ってこと。真偽190円。なるほど。ちょっと迷うね。でもなんかこのタヌキのこれも良さそうだよね。最後のこの線がちょっと決めるのにどうしようかな。どうする？900、700、700。お人形、記憶人形なんか必要そうだね。とりあえず記憶人形。番号の水、残りあと500。いや、これで適当にこんな感じでいく。まあとりあえず交換しといた。交換しとかないとさ、もったいないもんね。今560あんのか。お友達に全員発信。こんな感じかな。まあ今日はこんな感じで。